1969年の発売以来、建築現場において絶大な信頼を得ている日本化成のハイフレックス。セメントモルタルのさまざまな弱点を改善したり、吸水調整剤としてコンクリートなどの下地にモルタル塗りを行う際、ドライアウトを防止して接着性を向上させます。これまで数多くの有名な建物に使用され、経年劣化がないことから、発売以来45年が経過した今日でも、盛んタイル工事に欠かせない材料として、業界のトップシェアを維持しています。1970年代後半になって、現場でのハイフレックスの使用量が増えてくると、コンクリートとモルタルという無機のセメントを主成分とする材料の接着界面にハイフレックスのような有機物が介在すると、やがて劣化して剥離や剥落を招くのではないかという疑問が投げかけられるようになりました。このような疑問に答えるべく、日本化成ではハイフレックスを使用し、10年程度経過した建物の経年調査を実施しました。その結果、施工10年過ぎた建物でもその性能が衰えることなく、安心と安全を提供し続けていることを実証したのでした。そして現在、ハイフレックス発売より45年が経過し、日本化成では過去に調査した建物の再調査を行うことにしました。30年前に調査に立ち会った宮島は語ります。30年前ですかね、経年変化調査試験ということで、私も若手社員の一人として選ばれまして、ここで、接着力試験を行いました。ここは施工後10年と、ハイフレックスの優秀さを示すような格好の現場となりました。そこで得られた結果に関しましては非常に良好と、コンクリートとモルタルの間に入っているフィルム分析をしますと、オリジナルのフィルムと何ら変わらないというぐらいの性能を持っていることが確認できましたので、現在のいわゆる吸水調整剤というものの代名詞になったきっかけの試験だったと思います。日本化成株式会社の歴史ともいえるハイフレックス、我々の技術の粋を詰め込んだこの製品が40年経過した今、どのような状態になっているのでしょうか。今回の経年劣化試験の中心メンバーとして選ばれたのは、日本化成の若手3人です。普段ハイフレックスの性能につきましてはお客様にしっかり説明しているんですけど、実際施工後の効果というのは目に見えないものなので、今回この現場が来た中で目に見える機会をいただきましたので、お客様に説明できるように今日はしっかり確認していきたいと思います。実際の試験でハイフレックスがいかに高品質かということは十分承知しているんですけども、実際の施工部位ですと立地条件や環境や気候などに左右されますので、今回のこの試験でいい結果が得られるのではないかと思って今ワクワクしている気持ちです。入社1年目にこのような大規模な調査に参加させていただき、とても嬉しく思います。実際にお客様から長い間信頼され続けてきた製品ですし、非常に楽しみです。いよいよ引っ張り試験の開始です。宮島は過去に自分が得た感動を後進の3人にも味わってほしいと、ハイフレックスの性能に期待を寄せます。今回は引っ張り試験で10カ所の試験体の採取と、剥離によるハイフレックスのフィルムの確認、分析用としての回収が目的です。機体のコンクリートの皮1枚を持ってきてますね。全体とよく似てます。それは大事なんだろ、ね。3人はこのような調査は初めての経験、宮島の指揮のもと方法や経験を学びます。最後に初ってハイフレックスのフィルムの確認です。果たして施工後40年でもハイフレックスは効果を維持しているのでしょうか。大きいのは、あ、大きい、
お、ハイフレらしいものが。これが。そうですね。うん。サバ焼きもそうだと思います。サバ焼きだから結構熱いです。サバ焼きだからね。ちゃんと施工されてたと思う。試薬を用いて試験体を調べます。赤くなればアルカリ性です。アルカリか？そうですね。ということはこれが相当効いてるのかな。モルタルが劣化する要因として、その元々アルカリ性なんですけど、大気の二酸化炭素の影響とかで酸性に変わっていってしまう。だんだん表面とかね。そうすると中の鉄筋が錆びて爆裂でしてしてしまったりするんですけど、まあこれは見てる限り、まあ、アルカリ性が保たれてるとするんですけど。続いて塩酸希釈液を使ってハイフレックスを浮かび上がらせます。果たして強いアルカリ性の壁の中で溶けずに存在するのでしょうか。セメントの水和物溶かして、でこの表面にあるポリマーは塩酸に溶けないんで、そのハイフレックスの膜はなんで、これで、まあ、うまくいくとつなぐと、はい、フィルムで取れる。アルカリでしょ。ハイフレックスの存在は明らかですが、なかなかフィルムが浮かび上がらない。少しやきもきしましたが、ようやくつまむことができました。しかも弾力もあり、しっかりと固体コンクリートとモルタルをつなぎ合わせているようです。40年目の試験やったんですけどね、狙い通りハイフレックスはしっかり、存在しておりまして、で肌面もね、非常にいい肌。一番心配されるコンクリート固体と下塗りの界面、この破断が一箇所もないと。まあ、今後実際のフィルムの分析に入りますけども、今回若い社員に来てもらって一生懸命やってもらいました。まあ、そこでなかなかいい製品だなというのは多分本人たちも実感したと思いますので、今後の活動に有効に役立ててもらいたいというふうに考えております。日本化成では厳正な目で分析いただくために、大阪市此花区にある住処分析センターに今回の試験体を委ねました。倍率100倍のハイフレックスのフィルムの電子顕微鏡写真です。このようにコンクリートとモルタルの間にハイフレックスのフィルムが確認できます。1000倍に拡大してみると、フィルムはモルタルおよびコンクリートに完全に接着しており、一体化していることが確認できます。ハイフレックスのオリジナルフィルムと40年経過のフィルムを赤外線スペクトル試験で比較しました。物性の変化はなく、耐久性が高い吸水調整剤であることが証明されました。これからも日本化成は品質第一をモットーに、いろいろな製品をご提供させていただきます。